さきひとさん、ありがとう。かぜしたさん、痩せろいや、確かに。キャツモチのケンピーリスさん、ありがとう。手作りピザがグッズ販売されるんですか？お前は一体何の話を聞いてたんだ？でんでんさん、構わん。助かる。ウェイト。やばい。失礼しました。お、ムキ Thank you so much ありがとうリアルの T シャツの前にピチティにすら着れない悔しいよ。ピチティにすらならず。高くても超えるもとも Thank you 今洗い坂バーです。デブの民です。体重の分だけ値段は足していただいて大丈夫です。ありがとう